皆さんこんにちは、ルーニーの杉森と申します。このチャンネルをご覧の皆さん、はじめましてよろしくお願いします。ルーニーは新宿区四谷にある写真のギャラリーで学装の相談などを、やっております。あらゆる、お悩みに、ご相談に乗るということを仕事としているギャラリーです。よろしくお願いします。今日はお苗場への出店を考えていらっしゃる方へ、素敵な展示になるために押さえておくべき3つのポイントというのを説明したいと思います。じゃん。1つ、なぜ見せるのか。2つ目、何を見せるのか。3つ目、どう見せるのか。この3つのポイントを踏まえて、お苗場を素敵な展示にしていきましょう。お苗場というのは、皆さんもご存知の通り、参加する方も出展する方もすごくたくさん、いらっしゃる日本で一番大きな写真のイベントです。参加される方の動機や目的も様々だと思いますが、皆さんはどうでしょうか。日頃自己流でコツコツやってきていて、年に一度の腕試しで参加するという方、または参加することでたくさんの仲間や写真をやっている人たちで交流をしたいという方とか、あとは、展示を控えてらして、でそのコマーシャル、伝えていくための場としての、意味で参加される方、またはその今までのステップアップとして参加される方などいろいろあると思います。でまたより高いレベルの、目を持った方に見てもらう機会としてもとっても有効な場だと思います。では2番目の、何を見せるのかというところにこの、なぜ見せるのかが伝わってくるんですが、まずこちらを明確にし、このポイント2に移っていきたいと思います。お苗場ではとてもたくさんのブースがあります。で当然全部の写真一枚一枚を、記憶するということは到底無理というような、1.5 メートルのブースが270個もある大きな体育館のようなところでやりますので、ご覧になっている方も見たそばから、忘れてしまうっていう作品もたくさんあるんじゃないかと思います。でそうならないためには自分のブースの前でしっかり足を止めて見てもらえるような、そんな展示にする必要があります。そのために必要なことは、写真の選び方と並べ方です。限られたスペースで皆さんが時間をかけて撮りためてきたその作品を、見せるのは最初から、とても無理だと思います。展示スペースを一つの入れ物と考えて、その中に収まる量で、限りがあるということを確認してください。一つのテーマであっても長くやっているとあれも見せたいなとか、これも見せたいなとか、こんなこともあったなと、いろいろなことに枝分かれしていくと思います。なのでまずはもう絶対に外せないもの1枚というのを決めて、そこからどういう展示にするかということを決めていきましょう。選び方の手がかりは3つです。花なら花、人なら人というように一つのモチーフに定めて展示をするというやり方。そして2つ目は春なら春だけ、例えば朝なら朝だけとか、例えばある一日、今日という一日という時系列、時間という区切りで、一つまとめるというやり方が2つ目。そして、これはとっても高度なやり方なんですけれども、喜びとか悲しみとか自分の感情で写真を仕分けしていくっていう方法、これは目に見えないものなのでちょっと難しいんですけれども、こういう、選び方の手がかりがあります。以上のようなことを念頭に入れながら作品の選別を行いましょう。それができたら作品を見せるための適切な量を検討しましょう。例えば
静けさを大切にしたいのなら、静けさですね、静かな、作品を大切にしたいのなら、こんなにたくさん、展示をしてしまうとちょっと落ち着かない展示になりますよね。またなんとこの力強さであったり賑やかな展示をしたい場合にこんな展示になってしまうととっても寂しくて力強さは伝わりません。作品を仕分けた結果、見せたい方針と写真の量、サイズっていうのは無関係ではありません。ではそこを踏まえて3つ目のポイント、どう見せるかというところのお話をしたいと思います。ここまでで見せたいものと写真の数というのが決まりましたね。次は写真の大きさや飾り方を考えていきたいと思います。分かりやすく言うと、プリントを A3 で額装しようとかパネルにしようかなとか、そういうことは、多くの皆さんが悩まれるポイントだと思います。で、展示を考える上で見せ方のあれこれを考えるのはステップの一番最後になります。ここが重要なポイントです。展示に慣れてない人たちの多くが、まずここなぜ見せるかとか、何を見せるかっていうところの考えないでサイズとかどういうふうにパネルにするとか額装にするとかそっちの方を考えがちなんですけれども、そこの部分を、まず見せたい写真が決まってないのに、見せ方の細部を考えてしまうから、いざ、設営してみたら、最初に思ってたのとはなんだか展示が違うなということになってしまいます。では本題に入ります。まずは、写真の大きさです。展示することイコール写真をなるべく大きく伸ばすと考えてしまう方がちょっと多いんじゃないかなと思うんですけれども、そういうことはありません。皆さんがしっくりくる、ご自身の作品にしっくりくるというサイズを探していきましょう。それはどういうふうにするかというと、できれば具体的に自分でプリントをしてみるっていうのが一番、目に見えますので具体的になるかと思います。カラーコピーであったり簡単なプリンターを使って、ぜひ、出してみてください。で、いくつかのサイズに焼き分けたプリントをまずちょっと壁に貼ってみて、そのブースでどうかなとか、こんなバランスでどうかなというのを考えてみられるといいと思います。逆に模型とか図面、パソコンの画面上でレイアウトを考えられる方もいるんですけれども、案外あれは初心者の方にはちょっとイメージしづらいので、実際に手を動かして貼ってみるということが、私がおすすめだと思います。展示の方法は額装をするのかパネルにするのか、はたまた、直に貼り付けるという展示にするのか、こういうことのいずれかになります。額の色とかマットの色、パネルの素材の違いや画面に対しての余白の取り方というのも、皆さんの作品の表現の一つになります。なので、作者である皆さん自身の意思で選択するという余地がこの額装で見せ方っていうところにもまだ残っています。プリント制作には力が入っているのに額装がすごく適当でその辺にあるもので、やってしまったというよりももう一手間かけることでその作品がずっとグレードアップします。例えば、このマットなんですけれども、真ん中に穴を開けてしまうと目の錯覚でちょっと下に落ちて見えるんですね。なんですけれども、これは、こちらとこちらの比率が53対47で 3% だけアップしてるんです。で、こういうふうに3% だけアップすることで目の錯覚が取れて真ん中に
写真のこの作品の部分が来るように見せることができるんですね。今回飾っている、この方の作品もそのようにして作られています。パネルなんですけれども、パネルにもいろいろあります。まずはこの直に貼るですね。普通に紙ですね。こういうやり方やゲータフォームという軽い素材、これは晴れパネにちょっと似てるんですけれども、晴れパネのように温度とか湿度の変化で、反ったりしない展示用の素材です。またはこういう木製パネルですね。木でできているパネル、あとはフォトアクリル、表面に印画紙の表面にアクリルを貼って、ちょっとこう軽快なこういう、ピカピカした展示の方法もあります。インクジェットではちょっと難しいパネルですので、これをやりたい方は必ずラムダプリントなどの印画紙にプリントしてお持ちください。以上、お苗場に参加するために押さえておきたい3つのポイントをご説明させていただきました。私たちルーニーではお苗場の皆さん向けの額装、パネル加工、アルミフレームのレンタルなど通じてお手伝いをさせていただいております。写真のセレクションや見せ方についても、写真ギャラリーとして、何でもご相談に乗りますので、ふらりとどうぞ立ち寄ってください。月曜日はお休みです。何もわかんないっていう人もとりあえず写真をたくさん持ってこれを出したいんだというのをお持ちくだされば、何でもいつでも相談に乗りますのでよろしくお願いします。年末年始のお休みや営業時間などはこの辺にこう何か出ると思いますので、この日にちを、避けて、いる日にちにぜひ、お顔をお会いできればと思います。では、皆さん良いお正月を、素敵なお苗場をよろしくお願いします。